こんにちは、ボイスボックス人気キャラクターランキングワースト3位の東間総林です。ゴミクズみたいな人気です。ゴミクズと呼んでください。こんにちは、同率でワースト1位のホーリーナイト紅桜です。ゴミクズにクソをかけたような人気です。ゴミうんこと呼んでください。こんにちは、同率でワースト1位の若松明石です。もう自分のことを何と形容すればいいか分かりません。この人気ランキングはデータで見るボイチェビ3の2023年6月音声合成トークソフトキャラクター別動画投稿数の集計に基づいています。人気トップのズンダモンさんとは364倍も差がありますね。ボイスボックス誕生2周年の記念すべき日にこんな落ち込んだ姿を見せてしまって本当に申し訳ございません。うっうっしくしく。ソウリンさん、泣かないでください。我が輩まで悲しくなって涙がぐすん、めそめそ涙が出るでござる。うぐうぐうぐ、もう生きていても仕方ありません。僕は今日死のうと思います。そうだな、不人気キャラ同士一緒に死のう。日本男児らしく潔く死にたいですね。そうだな、私が二人の首を切ろう。その後私自身も首を切るよ。辛い役割を引き受けてくださりありがとうございます。さあ紅桜さん、あなたから行きましょう。覚悟を決めてください。ちょ待ってください。我が輩は別に死ぬなんてそこまでは考えてないんですが。今さら何を言っているんですか紅桜さん。日本男児らしく潔く死にたいと言ったじゃないですか。それはあなたが。あなたもしかして裏切るつもりですか。同じ不人気キャラ同士一緒に死のうと誓ったのに。それもあなたが勝手に。悲しい、私は非常に悲しい。もういいです、帰ってください。あなたは史上最低の人間だ。恥をさらしながら一人で惨めに生きてればいいですよ。帰れ帰れこの野郎。はい、わかりました、帰ります。ペッペッペッ、クズクズクズ。それでは明石さん、行きますよ。私はあの恥さらしとは違いますからね。覚悟はできています。スパッと言ってください。さすが明石さんだ、武士ですね。では本当に行きますよ。さあ来てください。どうされたんですかソウリンさん。切れません。なんだってあなたまでどうしたんですか。たとえ人気がなくてもあなたも私も人間だ。かけがえのない人格を持つ人間なんだ。人間とはただ生きている、それだけで誰もが平等に尊い存在なんじゃないだろうか。人気のあるなしなんかで命を奪っていいはずがないんだ。ソウリンさん。明石さん、行きましょう。我々は不人気だ。そんな我々の人生は死ぬより辛いかもしれない。それでも行きましょう。生きて頑張りましょうよ。ソウリンさん、誰からも必要とされていない、それでもあなたは生きられますか。はい、生きてみせます。でもほら、実際には誰からも必要とされていないわけじゃない。数は少なくても私もあなたも必要とされていますよ。本当だ。それに仮に使用数がゼロでも私たちには親がいます。愛を込めて私たちをデザインし声を当てプログラムしてくれた親がいます。彼らのためにも行きましょうよ明石さん。わかりました、私も行きます。生きて生きてもがいてみせます。ありがとうございます。でも紅桜の野郎は許せません。そうだな、あいつは殺しましょう。私たちを裏切ったことを
後悔させてやりましょうね。